はマットの上に楽な姿勢で座ってください。これ私今足重ねてますけど、こう上にこう重ねてもらってもいいし、普通にこうでもいいし、それが辛い場合はもうもっと軽くこう足を前にこうやって出してもらっても大丈夫です。何でも自分の楽な方法で座っちゃってください。楽に呼吸をしていきます。目をつぶって自分の自然な呼吸に体をなじませていきましょう。この時に肩を下ろして背筋をスーッとまっすぐ伸ばしていきます。でお腹が前に出てお尻が後ろに出やすい方は今の状態でお腹をまっすぐ、腰をまっすぐ整えていきましょう。自然な呼吸を続けます。呼吸が落ち着いてきたら吸う息を4個間、吐く息を8個間で流していきます。集中していきます。鼻から息を思いっきり吸い込んだら吐く息で口から全部吐き出していきます。すべての息を吐き切ったら自然のリズムに戻していきます。両手を胸の前で合掌。手のひらをこすり合わせていきましょう。両手のひらを目の上にかぶせていきます。呼吸を続けてください。ゆっくりと目を開いて両手を胸の前に下ろし合掌していきます。それでは今日のレッスンに入っていきたいと思います。まず手の前、手を指を組んで体の前に伸ばしていきます。そのまま手のひらをひっくり返して腕を耳の横に上げていきます。自分の体をぐーっと上に引っ張り上げますが、肩は下に下に下ろしていってください。腕がどんどん長くなっていくイメージです。
の間も自然な呼吸を続けましょう。手をゆっくりと下ろして、手のひらを自分の側に向けていきます。手を緩めて少しリラックスしてください。腕全体に血が通うのを感じていきましょう。それでは手のひら、左手を自分の前に出して、自分の手のひらをまず下にぐっと押していきます。右手をサポートで使っても構いません。反対に手のひらを上に向けていきます。また手のひらを下に下げていきます。自分の右手でずっと手のひらの甲を内側へと押してあげてください。徐々に手のひらを前に、反対、呼吸を止めずに続けていきます。手のひら上、手をスイッチしましょう。今度は右手の手の甲をぐーっと押していきます。自然な呼吸を続けていきます。手のひらを上げていきます。手のひらを下げます。この時に肘が曲がらないように肘はまっすぐ伸ばしていきます。手のひら上、一度手のひらを下げていきます。手のひらを上げていきましょう。両手をリラックスさせます。では両手のひらを肩について肩を回していきましょう。まず内回しから。内回しにするとき、内側に来たときに肘と肘が自分の前でひっつくようにゆっくりと回していきます。速く回す必要はないので、ゆっくり時間をかけて行ってください。腕の付け根をゆっくりと解放していきます。周りの筋肉、肩周りの筋肉、ゆっくりとほぐしていきましょう。背中が丸くならないように、背中は常にまっすぐキープしてください。では反対回し、外回しに回していきます。この時も体の前を通るとき、肘と肘がひっつくように通過点をしっかりと探して胸を開いていきます。腕を上げるときに息を吸って、下げるときに息を吐いていきましょう。横隔膜が動いているのを感じ取ってください。
2回回していきます。はい、上をゆっくりとリラックスしていきます。両手をお膝の上に置いたら、頭をゆっくりと下に下げていきます。この時、吐く呼吸、顔を上に上げながら息を吸っていきましょう。また吐く息で顎を下へ、胸へと近づけていきます。吸う息で頭を背中にひっつけていきます。自分のリズムで続けていきましょう。引っかかりがあるところの場合は、そこにしばらくとどまって、自分の体を観察してあげてください。顔を真ん中に戻したら、今度は左に頭を傾けていきます。真ん中に戻して、吐く息で右に倒していきます。吸う息で頭を真ん中に、自分のリズムで続けていきます。肩をすっと下ろし、首、肩の筋肉が引っ張られるのを感じてください。首周りの筋肉をほぐすことで、血の巡りが良くなっていきます。痛いところがある場合は、そこに少し長くとどまってあげましょう。顔を真ん中に戻していきます。ゆっくりと呼吸を整えていきましょう。次の吸う息でゆっくりと立ち上がっていきます。マットの前に立って太陽礼拝を行っていきましょう。吸う息で胸を合掌、体のアライメントを行っていきます。お尻をかかとの真上に、肩をお尻の真上に、頭を肩の真上に置いていきます。全身をまっすぐ整えていきます。次の吸う息で両手を上に、後ろに反っていきます。この時に首を反りすぎないように、首はまっすぐ整えていきます。体を真ん中に戻したら、両手をマットにつけていきます。で、両手がマットにつかない場合は、お膝を曲げても大丈夫です。右足を後ろに、膝をついて、足をマットの上でリラックスさせていきます。
左のお膝の上に手を乗っけて、両手を乗っけて、で膝を前にぐーっと押していきましょう。でお尻まっすぐ、股関節を伸ばしていきます。両手を体の横に上を見上げていきます。次の吐く息で両手をマットに、右の指を立てて左足を後ろに持っていきます。山のポーズ。両足を揃えて、かかとをマットにぐーっと押し付けていきます。尾骶骨を上に引っ張り上げて、お腹をへっこめましょう。目はおへそを見つめます。脇を開いて、親指と人差し指でマットをぐっと押していきます。ではお膝、胸、顎をマットに近づけていきます。足を解放、上半身を前に伸ばしてコブラで、この時に胸だけを上げるでも構いません。自分の体の硬さによって調整をしてください。で、できる方は上までコブラをしていきましょう。この時に肘が伸びてしまわないように、肘は常に曲がった状態をキープします。太ももに力を入れて、お膝をマットから浮かしていきます。もう一度上体を下ろして、両足の指を立てたら山のポーズに戻っていきます。かかとをずっとマットに押し続けましょう。指と指の間を見つめて、左足を前に戻していきます。で、足をリラックス。左のお膝の上に両手を乗っけてリラックスしていきます。股関節をずっとマットに押し続けてください。両手を耳の横に添えて、少し上を見上げますが、この時も頭が後ろに落ちてしまわないように、頭はまっすぐキープしていきましょう。両手をマットに、右足を前に持ってきて前屈。このまま何間か呼吸を続けてください。次の吸う息で両手を上に後屈。手を胸の前で合掌していきます。もう一度いきます。両手を上に、後ろに後屈をしていきましょう。両手をマットについて、何個間か呼吸をしていきます。次の吐く息で左足を後ろに、お膝をついて足をリラックス。右のお膝の上に両手を置いて骨盤を開いていきます。ゆっくりと優しく開いていきましょう。
右の膝を前に押し続けながら骨盤はマットへマットへと下げていきます。両手を体の横に上を見上げます。両手をマットについたら左の足指を立てて右足後ろに下げていきます。両足を揃えたらかかとをマットに押し続けていきましょう。見て骨を上に引っ張り続けて目でおへそを追いましょう。脇をしっかりと開いて肩を耳から離していきます。遠ざけていきます。両膝、胸、顎をマットへとつけていきます。足をリラックスして伸ばしたらコブラのポーズに入ります。親指と人差し指をマットに押し付けていきましょう。上半身を倒したら両足の指を立ててもう一度マウンテン、山のポーズに入っていきます。脇をしっかりと開いていきましょう。手の間を見つめそこに右足を置いていきます。左の膝を下ろし両手はお膝の上に、両手を耳の横に揃えていきます。上を見上げますがお顔、頭が後ろに倒れてしまわないように、この間も骨盤は下に押し続けてください。両手をマット、左足指を立てて足を前に戻していきます。前屈のポーズ。3個間ここで呼吸をしましょう。ゆっくりとした呼吸をキープします。次の吸う呼吸で両手を上に。肩をしっかりと下げたら後ろに後屈していきます。息を吐きながら後屈します。次の吸う息で体を戻したら胸の前で合掌。それでは手をリラックス、どっち向きかな。次の吸う呼吸で右足を後ろに引いていきましょう。右足マットと水平に、左足はマットと平行に置いていきます。右足の小指をマットに常に押し続けてください。で、体はマットと平行に保ちます。お尻まっすぐ、手を真横に開いていきます。次の吐き呼吸で上半身を少しずつ左に傾けていきます。で、触れるところでいいので自分の足でもいいですし自分の足の甲でも構いません、もしくは床でも構いません。自分の届くところでいいので手をついてバランスが取れたら右手を見上げていきましょう。
この間も右足の小指、常にマットを押し続けていきます。上半身をぐーっと開いていきましょう。膝が痛い場合は左のお膝ちょっと緩めても大丈夫です。自分の心地いいところでポーズをキープしてください。右手をマットに下ろして左のお膝緩めていきます。しっかりと曲げ切ったら右の手を上に上げてウォリアーポーズ。目線は左の手の先を見つめます。この時に自分の上半身が前に行くのではなくて後ろにキープされるようにしていきます。このまま右の手のひらを後ろに、左の手を上げていきます。膝を緩めて、手をまっすぐと戻していきます。このまま体の向きを変えていきましょう。体がマットと垂直になるように、右の足を距離を縮めて、少し前の足との距離を狭くしてみてください。このまま肘と肘を後ろで、体の後ろで掴んでいきます。できない場合は手でも大丈夫ですか？大丈夫ですね。腰をマットと垂直に、腰がまっすぐなるように体を調整していきます。次の吸う息で上半身を上に引っ張ったら、次の吐く息で体を90度まで倒していきます。前の膝が痛い場合は膝を少し緩めてください。お尻が角度がつかないようにお尻まっすぐキープします。足の指、かかと、すべて均等に体重が乗るように調整していきます。次の吐く息で上半身を上に引っ張り上げて、吐く息でさらに倒し込んでいきます。両手をマットの上に解放していきましょう。膝が痛い場合は膝を緩めて大丈夫です。両手を腰に当てて、ゆっくりと上半身を起こしていきます。このままお尻をしっかりと角度を調整して、両手を体の横に。このまま上半身をねじっていきます。左側に上半身をねじります。上半身をねじったら、右手をマットにつけていきます。で、上半身じっくりと伸ばしていきましょう。右足のかかとをマットに押し続けてください。マットに下ろして、左のお膝を少し緩め、
両手を腰に置いて上半身ゆっくりと起こしていきます。それでは反対に入っていきます。左の足がマットと垂直、右足前に少し距離を離して置いていきます。右足はマットと水平です。お尻、骨盤がマットと平行になるように置いていきましょう。両手のひらを伸ばして、次の吐く息で右手をマットに近づけていきます。この時手の足、甲、マット、どこでも構いません。自分の手が届くところに手を置いていきます。左の小指、左足、小指をしっかりとマットに押し付けていきましょう。バランスが取れたら、では左手を見ていきます。上半身をしっかりとねじっていきましょう。膝を緩めてください。ゆっくりと体を起こしていきます。そして右の膝を緩めてしっかりと曲げていきます。左の小指、左足の小指がしっかりマットを押さえているように、上半身真ん中でキープします。前にこう乗り出してしまわないように、上半身真ん中、自分の体を正面の方に向けていきましょう。このまま左の手、後ろの太もも、右手を上に上げていきます。リバースフォーリア、右手を下げて左手を上げ、まっすぐとキープしていきます。左足を前の足に近づけていきましょう。この時の左足の角度60度から30度ぐらい、自分の心地いいところでキープしてください。で、お尻はまっすぐ保っていきます。お尻がこう開いてしまわない。骨盤がマットと垂直になるようにキープしていきましょう。お腹の筋肉をしっかり使って引き上げていきます。手のひら真横で、しっかりとキープができたら体を右側にねじっていきましょう。このまま左手マットに徐々に近づけていきます。リバーストライアングル、右肩を開き続けていきます。この時、左足のかかとがマットから離れないように。呼吸を続けてください。右手をマットへと下ろしていきます。膝を緩めて両手を腰に、上半身をアップしていきます。このまま右足、左足少し広めに開いて、両足ともマットに垂直に置いていきます。で、両手を体の後ろでしっかりと組んでください。で、肩を後ろにぐーっと引っ張っていきます。次の吸う息で
上半身をアップ。吐く息で上半身を徐々に90度に傾けていきます。ここで数呼吸キープ。お膝が痛い場合は両膝少し緩めてもらって大丈夫です。次の吐く息で上半身を上に伸ばし、吐く息で両手上にぐっと上げていきましょう。頭の方に上げていきます。いけるところまで前屈していってください。この時もお膝が痛い場合はちゃんと緩めていきましょう。自分の心地いいところでポーズをキープしていきます。次の吐く息で上半身をアップ、両手を解放します。ではお膝立ちのポーズに入っていきたいと思います。床に膝をついて膝肩幅にキープします。あまり広すぎても狭すぎてもやりにくいので肩幅しっかりとキープしてください。で両手マットについていきます。で両手が肩の真下に来るように調整をしてください。そして手も肩幅です。で、腰、足、肩、腕、これで長方形ができるようにキープをしてみてください。このまま次の吸う息でお腹と胸を下に下ろし、頭をぐーっと上げていきます。この時に肩が耳に近づかないように。次の吐く息で頭を下に下ろし胸をぐっと上に上げていきます。背中を丸めていきましょう。次の吸う息でお腹と胸を落として頭をアップ。吐く息で頭を下ろして背中を丸めていきます。自分のリズムで続けていきましょう。吸う息と吐く息をしっかりと意識して続けていきます。体を真ん中に戻していきます。このまま少しマットの前に歩いて体を立てていきます。両手を腰に、この時にお腹がぐっと出てしまわないように体をまっすぐと調整していきます。このまま数呼吸吐く息、しっかりと意識しながら、吐く息で上半身を少し後ろに倒していきます。この時にお腹が抜けてしまわないように、お腹まっすぐキープしたまま、胸から先だけを倒していきます。
通気で真ん中に戻していきます。もう一度吐く息で上半身胸から先を後ろに倒していきます。吐く息でゆっくりと戻していきましょう。もう一度繰り返します。吐く息で体を後ろに、吸う息で上半身を戻していきましょう。ではチャイルドポーズに入ります。親指と足の親指と親指をひっつけて、膝と膝は少し離します。このまま上半身を前に、手を前に歩かせて上半身をマットへと沈めていきます。おでこをマットにつけましょう。この呼吸、このまま呼吸を続けてください。背中、腰の筋肉を緩めていきます。手を上げて、手を自分の方に近づけていって、上半身を起こしていきましょう。このまま座位のポーズに入ります。お尻をついて両足を前に出していきましょう。で、お尻をしっかり開いてマットへと引っ付けていきます。このまま右足、左足の内ももに引っ付けていきます。手を組んで前に出したら、手のひらを外側に向けていきましょう。手のひら上に、肩をしっかりと下ろして、次の吸う息で自分の上半身を持ち上げたら、そのまま吐く息で前へと倒していきます。自分のお腹を太ももにつけていきます。両手リラックス、マットの上に委ねましょう。左足しっかりとフレックスにしていきます。で、上半身を起こしていきます。足をスイッチしましょう。右足を伸ばして、左足曲げて、太ももを内ももにつけていきます。お尻をしっかりと平行に保ってくださいね。手を組んで、手のひら外、上にアップしたら、次の吸う息で上半身をぐっと伸ばして、肩は下に下げる。このまま前に倒していきます。右足フレックス、手をリラックスして、お腹をしっかりと太ももに近づけていきましょう。
していきます。そのまま上半身をマットへと倒していきましょう。手のひらをマットにつけて、そのまま呼吸を何回か続けていきます。自然な呼吸のリズムをキープしてください。両足を腕のサポート、手のサポートを使いながらゆっくりと90度にアップしていきます。この時尾てい骨がマットから離れないように足を90度にキープしていきます。自然な呼吸をキープしてください。膝をしっかりと伸ばして太ももの筋肉を使っていきます。次の吐く息で両足をゆっくりとマットに下ろしていきます。腹筋を使いながら下ろしていきましょう。両足のかかとがマットについたら、足と足の幅を広げてゆっくりとリラックスしていきます。手のひらを上に向けて体から少し離しましょう。目をつぶり、リラックスしていきます。自分のつま先のところに明るい眩しい白い光があるのを想像してください。この光には癒しの力があります。その光に触れることによって筋肉がすべてリラックスしていきます。その光がかかとに移動します。そのまま足首を通ってふくらはぎ、膝、太もも、お尻、骨盤へと徐々に移動していきます。光がすべての筋肉をリラックスさせていきます。この光の癒しのエネルギーに全部預けていきましょう。光が徐々にお腹、胃のあたり、そして胸へと上がっていきます。この明るい白い光がマッサージをしてくれているようなイメージです。自分の腰、背中、光がゆっくりと通過をしていきます。次に光が
肩へと上がっていきます。肩甲骨、前のデコルテライン、首の付け根、すべて明るい光が照らしていきます。が徐々に緩んでいくのを感じ取ってください。光が肩から二の腕、肘、徐々に手の先の方へと移動していきます。腕の筋肉すべてが緩んでいくのを感じましょう。眩しい明るい光が首へと移動していきます。前の首の筋、後ろ、すべて優しくマッサージしてくれます。光の癒しの力に身を委ねていきます。今この光が顎、口元、ほっぺたへと上がっていきます。この癒しの光は疲れた時に自分でいつでも作り出すことができます。光が今目元を照らしています。こめかみ、眉の間、すべてをマッサージしてくれています。筋肉が徐々に緩んでいくのを感じましょう。光がそのままおでこを通過していきます。そのまま頭の頂点に、頭を優しくマッサージしていきます。後頭部も明るく照らしていきます。今体全体が癒しの光に包まれました。全身の筋肉がリラックスしていくのを感じましょう。自分の中にすべてを癒すパワーがあることを感じ取ってください。そして人は忙しすぎて自分の体と会話をすることを忘れてしまいます。毎日少しでもいいので時間をとって自分との対話を楽しむ時間を作ってあげましょう。自分に必要なことが何なのかしっかりと自分の体に聞いていきます。
然な呼吸を続け、体をリラックスさせていきます。次の呼吸で体を右もしくは左側に倒していきましょう。そのまま数個間キープします。次の呼吸で手の力を使って体を起こしていきましょう。目は閉じたままで大丈夫です。楽な姿勢でマットの上に座り、背筋を伸ばしていきます。自然の呼吸に体を委ねていきましょう。両手を胸の前で合掌。手のひらをこすり合わせていきます。両手のひらを目にかぶせて、ゆっくりと目を開いていきます。両手をゆっくりと離していきましょう。手のひらを胸の前で合掌して、本日のレッスンを終えていきます。ありがとうございました。ナマステ。